ていればやり過ごせることyou
ありがとう。あ、お疲れ様です。お疲れ様です。魔界の恋ピーパーでやってますということなんですけども、特に話すこともなくて、そうですね、唯一話すことがあるとすれば、前回、OB ライブっていう、OB の方々と一緒にライブをやった機会があったんですけど、その際に、すごいな、その際に、ストラップっていうこの、なんだろう、首にかける、なんだろう、紐がちぎれちゃって、そうなんですよ、その首にかけるやつ、肩に、どうでもいいですけど、別に。それがガムテープで補正してて、そしたらアイリーも今日なんかちぎれたらしくて、ガムテープでさっき補正してたんですけど、またちぎれたらしくて、結局新しいの使ってみたんですけど、またこうちぎれたら怖いなと思って、そうなんですよね、またこれやるそうなんですよ、そんなこんなで、学祭の最初の初日の鳥ということで、めちゃめちゃ大切な役を任されてしまったなと思ったんですけど、僕らの戦力を尽くすだけだと思って、皆さんに楽しんでいただければ幸いです。お願いします。
いちゃいます。